おはようございます。日曜美化室です。朝7時を回りました。皆様おはようございます。今日も朝早くからですね、たくさんの方にお越しいただきありがとうございます。一番最初がタタタイさんですね、白川さん、あゆたん、なしたべさん、りなたん、いぺこさん、そうちゃん、ガニさん、坂越さん、つっとさん、テクノさん、ナンブスカさんですね。はい、皆様改めましておはようございます。はい、チクスカイさんもおはようございます。2月も、中盤を超え、なんだかもう1年の1ヶ月半が過ぎたのだなという、あっという間の1ヶ月半だなと思うんですけれども、ここ最近ですね、毎日キャスをしているので、さてさて何を喋ろうかという、まあ、全くわからないままやってるので、まあ、どうしようかなという日々を過ごしているんですけれども、最近広島の方はですね、そこまで寒い日が続いてなくて、比較的暖かい日が続いているんだと思うんですけれども、皆様のお住まいの場所はいかがでしょうか。いつもの通りですね、皆様お住まいの地域の天気を教えてください。広島はおそらく今日は晴れるのではないかと思います。昨日は朝はちょっとお天気良くなかった、昨日はいいお天気でしたね。比較的一日いいお天気だったと思います。そのだったと思いますという理由がですね、夜勤明けで仮眠を取ってしまい、しかも熟睡をしてしまったので、気がつけばほとんど夕方だったというとんでもない状態だったので、あまり天気を覚えてないという感じなんですけれども、さて皆様お住まいの地域のお天気はいかがでしょうか。最初に書いてくださったのがなしたべさんはですね、埼玉は晴れ、白川さんのお住まいの、福岡は晴れに見える。まあね、お日様が上がってない状態ですからね、福岡は寒くなった気がする、あらら、まあ、ちょっとずつでも春は近づいてますからね。あゆたんお住まいの愛知県豊橋市は晴れてます。兵庫県の三田で良かったんですかね、三田でしたかね、は良いお天気。秋田県の大曲は曇りかな、未だに布団の中なので分かります、寒いですよね。テクノーさんお住まいの長野県北部は晴れ、今のところ比較的、晴れ間も見えるようですということなので、今のところの感じでは晴れ間の多い日本なのでしょうか。さあ伯爵が今いる熊本は、昨日ちょうどマラソンがありましたね。マラソンで来ている熊本は鮮やかな朝焼けですということで、いいお天気なのではないでしょうか。梅さんのお住まいの神奈川県も快晴。けちゃんの、お住まいの庄原市、広島県庄原市は感じの良い曇りです。予想外さん今帰ってきた、お帰りなさい。香川東部は曇り、さっき木戸には雪もちらついてましたということで、香川で雪が降るっていうと結構寒い、今日外寒いのかな。じゃあ、チャックンお住まいの愛知県西部は晴れ、ガニさんお住まいの岡山は曇り、リナタンお住まいのウェリントンニュージーランドですね、は今日はどんより曇り空、今は気温も16度しかない、今年の夏は短いかもということで、寒そうですね。友人の写真ではすごくニュージーランドスコーンとした晴れ間しか見てないんですけど、気のせい。イーペーコさんお住まいの今朝の秋田県、県南地方は晴れてるけどかなり冷えてます、まあ、いわゆる放射冷却のためだと思うんですけどね、ということなので、昼間は比較的暖かくなるといいですね。やはりですね、今のところお見かけした感じでは雪の降っている場所はなさそうですね。
曇りから晴れ間という感じで、全国的には比較的寒気という感じですね。寒そうな、2時頃から6時までは氷点下だったんですね、香川。それは寒い、ということで、この感じだと晴れ間は出てるけど外はとっても寒いということで、皆様お風邪をひかれませぬようお気をつけくださいませ。いつもいつも皆様お天気ありがとうございます。そうなんです、梅の花の季節ですからね、桃の季節とあって、そして桜へと向かう、春への流れですね。というわけで、今日はですね、今日のテーマなんですけれども、何にしようかなと考えたんですが、卒業式までにはちょっとまだ早いので、今月、来月とですね、バレンタインデー、ホワイトデーとですね、愛の、月が、2ヶ月ほど続いておりますけれども、今月じゃなくて、今日のテーマ、あなたの忘れられない恋を教えてください。あなたの忘れられない恋、現在進行形でも、過去のものでも何でも構いません。あなたの忘れられない恋ですね、を教えてください。ちょっとお天気の方が、山口県宇部市は、曇っているようですが明るくなってきましたと。島根県も、天気も悪く寒い朝ですと、情報ありがとうございます。そういうわけで、今日のテーマはあなたの忘れられない恋を教えてくださいということです。その恋をどのように、変換していただいても結構です。というわけで、一曲お聴きいただきましょう。NJ さんで愛した君のこと。
はい、お聞きいただきましたのは NJ さんの愛した君のことでした。さて今日のテーマはですね、あなたの忘れられない恋教えてくださいということで、恋はどの文字でも結構です。さてさて、忘れられない恋というのは、白川さんはですね、女性と喧嘩をしない僕ですが、唯一一人だけ口喧嘩のできる女性がいました。数年前のことですが、お互いの思いや意見をぶつけ合って酒を飲んで和解する毎日、その繰り返しでしたね、ということで、それは忘れられない恋でしょうね。なかなか自分の内をこう表に出せるっていうことは意外とないもので、一番身近な人であっても隠しているものですとか出せないこととかいろいろあるわけです。それが出せる相手っていうのはなかなか見つからないものですから、忘れられないでしょうね。さてチクスカイさんは、ベランダに立てた鯉のぼりぐらいしか十分です。ベランダにうちは鯉のぼりを立てたことが一度もないのです。さあ伯爵は、忘れられぬ恋、愛情過剰に注ぐことなら、よくあったけど、もともと思い込みが、過ぎて日常生活に支障をたた、きたしている私にとっては大いなる勘違いばっかりな気がする。みなそうですよ、恋をすると見えなくなるもんだと思います。はい、日常に支障をきたすほどの恋というのはなかなか苦しいものなのではないかと想像いたしますが、でもその時が意外と後になると幸せだったんだなと思ったりするのかなと思ってみたりです。はい、僕も日常に支障をきたす方です。恋愛感情は理性で分析できないので僕の手に余るのです。もう電話もしない、そんな寂しいことを言わないで。そもそも理性でものを考える方はですね、恋をするとおそらく自分の感情に振り回されるタイプの方もいらっしゃるのではないでしょうか。それは理性では基本的には解決できないものなので、自分で自分のその今までの行動パターンに当てはまらない分、なんで私はこういう動きをしてしまうのだろう、なんで電話してはいけないのにボタンを押す自分がいるんだろうみたいな感じになって、自分でパニックになってしまうのではないかと思います。チャックンは、昨年の秋、なんて読むんだったっけ流しそうめんと一緒に食べた鯉のあらいが結構美味しかったですね。鯉のあらいとか食べたことがないのでいいな、食べたい。あゆたんは、去年広島に行った時に新幹線に乗る前にマックであった出るもの綺麗な女性に恋してます。キャーじゃない、私じゃないか、出るもでもないし、ありがとう。けちゃんは、忘れられない恋と思っていても新しく芽生えると上書き保存になりがちに、上書き保存になりやすいのは女性は上書き保存になりやすいとは聞きますけれども、男性は別ホルダーの方が多いと伺います。ザッキーは、昔流行った人面魚の恋ですかね、ありましたね、懐かしいですね。そこを持ってくるところがさすがザッキーという気がします。恋愛ってすごく気持ちが盛り上がるけど、上がりすぎると周りが見えなくなる。感情よりも理性的に処理しようとするタイプなので、コントロールできない感情ほど厄介なものはないです、というのは白川さん。多分私も似てるのではないかと思います。その感情をコントロールするのがとっても大変なタイプなので、わからないでもないです。ツットさんは、自分が亡くなるときにもしも神様からもう一度会いたい人に会わせてあげようと言われたら、真っ先に思い浮かべる元カノと息子の部活の大会で二十数年ぶりにばったり会ったときは涙が出そうになった。そうなんだ、ちょっとなんかこう切なくなりますね。予想外さんは、忘れられない人との恋、もう詳細は忘却の彼方かな。その時は人生の終わりかなとも思ったけど、全ては時間が実線から発線、点線、もう輪郭さえない。なんとそんなもんなんですね。でもそうやって徐々に時間が解決してくれていくっていうのは大事だと思います。そう、電話しちゃいけないのにボタンを押してしまう方です。なぜ言われた、あ、イブスキね、はいはいはい、
別フォルダの人、結論恋愛ベタ、恋愛ベタなのではなく、おそらくこうその普段理性的な分、突風のように出てくるそのこう抑えきれない感情というのが、そもそもその慣れてらっしゃらないタイプなのかとは思われます。そうですね、男性の方が昔の恋を引きずってる感じはしますね。山さんは中学の時に好きだった同級生の女性、結局告白できず、卒業から十数年後に再会して、今では大切な友達になってます。いいじゃないですか。そういうことがあるから人間関係というのは非常に面白いですね。本当に恋愛経験少ないけど、それも、どれも国境を越えた遠距離に終わっているのか、終わっているのがね、今は便利な世の中で技術が発達しているけど、昔なんてメールすらできなかったしね、ということで、国境を越えた遠距離っていうところがもうなんかワールドワイドで素敵。やっぱり遠距離っていうのが向いてる人と向いてない人っていうのはやっぱりいるのかなと思って、それができるリナタンはすごいと思います。私全然できない。予想外さんは、昔恋を寄せた女性の風の便りで聞く、今の状況が幸せであってほしいと願うよね。なんても予想外さんはいい人。いや別に私は相手の不幸は願っちゃいないんですけどね、いいですね、素敵。ツットさんは、その後は会うこともなかったけれど、1年後に彼女の方から満面の笑みで声をかけてきてくれた。メアドは交換しているけど、彼女の旦那さんがそういうのがダメな人らしく、全然連絡取れずにいます、ということで、まあ、昔の思いですからね、もう何か今何かを しようとかっていう気はないんでしょうけれども、甘酸っぱい気持ちはなかなか、時間が経っても消えないものな気がします、ね、また会わせてくれないかなっていうのは神様いろいろ見てらっしゃると思いますよ。はい、メールをしてみるっていうのも手ですが、まあいろいろ大変なんでしょうしね。やはりあなたの忘れられない恋、恋の池作りでしたっけから、恋愛の恋まで塀の中っていうのやめて塀の中という人もいるでしょうね。まずい気がしますが、いろんな意味で、恋ノーコメントでお願いしますありますあります。いや向いてないと思うのよ、私も。決して遠距離なんていつの時も好んでない。でもそうなったら仕方がないかな、頑張るしかなかった。リナタン偉い、素晴らしいです。はい、今日のテーマはですね、あなたの忘れられない恋を教えてくださいをお届けしております。やはりですね、恋というのはその人によって、やり方、まあ、こう思いの伝え方、いろいろあるのではないかと思いますけれども、素敵なことがたくさんありますね。山さんは、結婚式に呼ばれて式の1週間前に急遽生い立ちムービーを依頼されて徹夜したのはとても辛い思い出。確かにそれは辛い1週間はね、1週間は大変だ。自分が今ムービーを作ってて思うんですけど、1週間だったらマジ勘弁っていうところですね。予想外さんは、思いは距離に反比例だよね、ね、ね、っていうことで、リナタンにお伝えしてるんでしょうか。どうなんですかね。思いは距離に反比例というのはどうなんでしょうか。人によるかな。やっぱりその思い出の中にしまっておいて、時々引き出しを開けるぐらいがいいでしょうねっていう。久しぶりに会っても素敵だなと思える相手っていうのはとても素敵ですよね。年月が経つというと、年月というのはとても残酷なもので、人をとても変えてしまう場合があって、それがないっていうのはすごいと思います。はい、梅さんは、高校生の時の彼女に20年ぶりぐらいに会って、行動もの性別構成が全く同じだとして、この人と結婚してたらどうだっただろうなって考えながら握手してさよならした時の手の温かさなんと素敵なお話ありますね。では、2曲目聴いていただきましょう。 NJ さんで初恋。
お届けいたしましたのは NJ さんで初恋でした。恋をするといつも初恋とフレーズがありましたけれども、また違った恋がいつもいつも、繰り返されるというのはある意味初恋なのだろうなと、日曜日の朝からこんなことを思ってみたりはしております。たくさんの、書き込みありがとうございました。たくさんの恋模様ですとか思いなどなど書き込んでいただき、教えていただき本当にありがとうございました。今日もですね、約30分にわたりお届けいたしました日曜美化室、いかがだったでしょうか。またまたですね、今日も一日素敵な一日が、過ごせるのといいなと思っております。この
キャスも毎回アーカイブを取っておりますので、こちらもぜひぜひよろしくお願いいたします。それでは皆さん、また来週です。ありがとうございました。